私の心にまだ。ここはあの人と初めて会った場所。バカだな私、もう振られてるのに。君は？和子です。細川和子です。以前先輩とはここで。悪いんだけど、女の子の顔はいちいち覚えてないんだよね。ちょっと笑ってみてくれる？笑顔を見たら思い出すかも。素敵！ああ、あの時の子猫ちゃんか。この毛がどうしたんですか？ちょっと喧嘩しただけさ。救急車を！いけないよ、子猫ちゃん。奴らにここがバレる。俺が悪いのさ。また他人の女を惚れさせちまった。ひどい、逆恨みです。いや、悪いのは俺さ。ねえ子猫ちゃん、どうしたら俺はモテなくなるかな。いけない、先輩には無理だなんて。行かないと奴らに見つかっちまう。そんな体で。ふふ、家は見張られてるだろうし、しばらくは気ままな野良猫生活さ。俺と一緒にいると死ぬぜ。私怖くありません。分かってないな子猫ちゃん。本当の敵は俺を追ってるやつじゃない。どうして俺はモテちまうのか、俺をこんな風にしたのは誰なのか、そんなことできるやつあいつしかいねえ。まさかゴッド？マジック。恋愛の神様が俺にモテろって言ってる以上、また誰かを傷つけちまう。もう誰も傷つけたくない。違う、傷ついてるのは先輩の方。悪いね子猫ちゃん、それは残像だ。驚いたな、俺の動きについてこれるなんて。私だってその気になれば。おっと、これ以上はやめときな。子猫ちゃんにこの動きはまだ早い。でも、やれやれ、困った子猫ちゃん。いや、もう立派な目標かな。指一本だ。指一本で君を止めてやるよ。バカにしないでください。指一本で今の私を止めるなんて。これ以上俺に惚れちまったら、次は火傷じゃ済まないぜ。やっぱり私じゃ、私だけで先輩には。それでもいいなら燃えてみる。なんつって後輩に火遊びさせちゃ先輩失格っしょ。そんな、私、これ以上俺がモテないようにロマンスの神様に一丁フルボッコかましてきますか。それまで恋の火の用心忘れんなよ。